シルバーシートのマークも西武鉄道の時と同じです。はい、こちらが富岡しるく姫が書かれています。こちら側の車両も別の車両です。再び富岡シルク姫。ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録お願いいたします。